くだらねえとつぶやいて冷めた面してあぶく、いつの日か輝くだろう溢れる熱い涙、いつまでも続くのか。ここあ、はい惜しいとこまで言ってんだけどね、ついてるともみんよってなんだかね。いやさ、いいじゃんこのことだ。なんか来ませんか皆さん、ずっとね、俺の音程がどうのこうのっていう手はちょっとここは抜きにしてね。くだらねえとつぶやいてみたいな、そんなことしてませんでしたか皆さん。くだらねえとつぶやいてつって歩いてなかった、冷めた顔してね。そんな若い自分を送った皆さん、多分ほとんどの皆さんがそうだと思いますがね、そんなことねえよっていう人もね、まあいるだろうけど、そうだね、生まれてきた育ち方やそういうのもあっていろいろ違うだろうけどさね、それでみんな魂が成長していくんだなって思うとね、いいじゃないかってことだよね。本当にさ、ずっと何回も言ってるけど、魂で物事を考えるとものすごい分かりやすいよ、全てが単純だし明快だし、うん、ひとりさんが言うように困ったことが起きないっていうのは本当に困ったことが起きないんだよ。困ったことと思わないっていうか、なんだろう、なんか問題みたいのが出てきてもあれって思うともう終わってるんだよね。だってもうすでに問題が出てることでもう過去のことだからね、うん、そこにいつまでもね引っ掛けちゃう、それは大変なことになってしまうから、もうパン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 いかないとみたいなね、一番最初にできた答えやればいいんですよ。で違ったらまた次のやっていけばね、答えは出ちゃうから、それでいけると思いますよ。それでも分かったらついてるともみんさんに言ってください、僕が一緒に聞いてあげますよ聞いてあげますよ、大丈夫ですよ。だって皆さんが僕のことを分かってくれてるように僕も皆さんのことを分かってるつもりでいますから、はい、皆さんが僕を信じて登録してくれてるように僕も皆さんを信じて配信してるんですよ、はい、これは本当です。至って真面目な、ね、話になってますが、はい、たまにはこういうのもいいかなと最近ね思うんですよ、うん、もうね、まあ、とりあえずガーッと1000本までは一気に行くつもりでいるんで、ね、もうそこまではちょっとあれかもしれませんが、いろいろこうね、いろんなパターンの動画になっちゃうかもしれませんがもう何せもう何でも全部やってみて、思ったことはやってみて、それでまあ違ったなと思ったらすぐもうそれはやめて、また次ってやっていこうと思ってるんで、うん、なぜか知らないけどそうしなさいって言われてる気がします。はい、それが僕の魂が言ってることですね、それでやっていきますんで、ちょっと皆様すいませんが、ね、暴走する時もなきにしもあらず暴走するとかも、まあ、ぶっ飛びすぎちゃう時もねたまにはあるからね、うん、まあでもそういう時でもちゃんとあれですよ、やってちゃんとねこう、それはねちゃんとそれはあれですよ、の中途半端にやんないと、だって一本一本全部出し切れって僕言ってるんじゃないですかね。で皆さんに元気と力を、パワーを、なんだろう、元気を与えてあげられたらいいなと思ってます。皆さんがだから僕の動画見てね、うん、辛い時とか見たらもうバカなことやってんの面白いんでうふふって笑えたらもう笑顔なんだから、そう泣きっ面でももう笑顔になればいいんですよ、うん、泣いたカラスがもう笑ったって言うじゃないですかね、よくね泣きっ面に走っちゃちょっと厄介ですけどね、それはダメですよ、はい、そんな感じでやっていけたらいいななんて思ってますんで、皆さん今後ともついてるともみんをよろしくお願いいたしますという動画でした。はい、チャンネル登録はまだお済みでない方もしいらっしゃいましたらしてください。もうねそれが励みになります。あと皆様からのコメントも励みになります。ね今日ちょっとねまだ当分帰れそうもないんですが、今日お家帰ったら今日やっとねなんだ
週末やっとお家帰れるんで、今日帰ったらちょっとあの皆さんのコメントじっくり読ませてもらいながら、あの返信していこうと思っておりますので、はい、していこうじゃないな、していきますのでね、ちょっとね、すいませんね、なんかあのタイムラグができちゃってごめんなさいね、ね、その時のせっかく心のね、ポッと灯った感情で書いてくれてるのに、それはなんかあのちょっとタイムラグになっちゃって、ああってなっちゃうかもしれませんが、本当そこは申し訳ないです。でもちゃんとあの全部返しますんで、はい、そんな感じですよ。じゃあエンディングいきますよ。ついてるね、ついてるともみん。てるともみん、へいへいほついてるともみんでございました。この動画を見てくださいました皆様に、すべての良きことがなだれのもとこうきます。はい、ついてるともみんでよろしくお願いします。じゃあね、バイバイキーン、ウィンウィン。